い、どうもー、出越屋でーす。さあ、今日なんですけども、今日はね、ちょっとね、すごい企画を、やろうかなと、思いました。っていうのもね、まあ、男女ともに、まあ、今もメイクしたりとかするじゃないですか。で、特に女性やっぱりみんな可愛くなりたいとか、モテたいとかってあると思うんですけど、今日のこの動画を見たら、間違いなくモテるようになります。っていうのも、すごい人呼んでるんですよ。その人のいろんなテクニックだったりとか、今日この動画を見ればあなたもすぐに明日から、いや今日からモテます。それでは登場してもらいたいと思います。ゲストはマタソさんです。イエーイ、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 これ全部映ってる、全部映ってる、全部映ってる。いいですね。マータソさんのチャンネルの方でもね、本当にとんでもないひどい動画が撮れてると思いますので、そっちの方もね、ぜひ見ていただきたいんですけども、まあマータソさんといえばもちろんメイク。例えばこうザワチンさんとかって、マスクしてれば誰にでもなれるみたいな。ってことは目はもう誰にでも変われるってことじゃないですか。変われる。どこどうしてるんですか。なんかうちがしてるのはコンプレックス改善メイクみたいな。ほー、なるほど。で、うちだったら目一重だから、はい、これ二重にして変えて、で、面長だから影を入れる場所とかを変えて、こう、なんていう、ちょっとこう短く見せたりとか、はい、だけど結構顔の形自体が変わるようなメイク、何それ。うちの経験上、今までした男の人みんな可愛くなった。なるほど。ちょっとやりながら解説してほしい。だから見てる女性の方も多いんで、みんなが、まあ、コンプレックスない人間なんていないと思うんですよ。僕もあるしね。いや、本当丸顔。丸顔でしょ。なんかちょっと照明が白かったりとか、ちょっと首詰まった服着たら手越し太ったとか。そのこの手越しのチャンネルと今日のこのマータソさんのコラボを、この動画を見た人全員を可愛くする方法を教えてほしい。任せて。すげえな。で俺考えたんですよ。で、俺今までも女装めちゃくちゃしてきたことあるんですよ。で、僕がやっても、まあ、そりゃ手越し君はちょっと女っぽい女性っぽい顔してるし、みたいな、多分思われると思うんで、ある人を今日変えてほしいのよ。で、そのある人はズバリ、今本人もそれ知らなくて、今カメラの向こう側にいるんだけど、俺のマネージャーの後期を変えてほしい。そう、あなたです。あなたです。俺？そう。そうなんだ。あなたがやるんじゃない？違う。俺はもうだから、もうその分かっちゃってるから。じゃあ後期の自分の顔のコンプレックスをまず教えてよ。まあ目一重で、鼻もそんな高くない。で、エラ張ってて、で、なんか雑誌のビフォーアフターのビフォーが全部集まったかもしれない。まあ彼は中学校からの同級生なんですけど、まあ似てる芸能人というと光浦靖子さんとか。あははじゃないんですよ。で、めちゃくちゃよく言って、ご本人には失礼ですけど、杉浦太陽君。杉浦太陽。系統で言うとですよ。系統で言うとだね。俺辻ちゃん好きだから許せないんだから。正直マータソさんのメイクをして変わらなかったら、これはもうね、マータソさんのメイクで変わらなかったっていうちょっとレッテルを貼られることにもなると僕は思うんです。だから今パッと見無理そうだったら無理で、もう今日企画これで終わります。可愛くはできます？後期を可愛くできる。本当に？いや、でももし、もしうちのがやってダメでも、うちは悪くないと思う。なるほどね。マータソさんのせいではなく、コウキが失格と。いや、おかしいでしょ。急に呼び出されて、メイクされて失格。めちゃくちゃ悲しいよ、俺。でもしょうがないよ。やっぱりさ、やっぱご飯にも素材があって、その素材を調理する料理人、シェフなわけよ、今日。そうそうそう、シェフ。シェフにも限界がある素材じゃん。美味しくしてくださいよ。もうせめて食べ物じゃないと、いつも上手に。食べ物じゃない。綺麗になりたい、綺麗になりたい。そうね。じゃあちょっと早速、始めてもらっていいですか。了解です。はい。で、なんかその都度、マータソさんのなんか、そのテクニックとかがあったらちょっと教えてください。全然わかんないから。ちょっと最近ハゲてきたんで大丈夫ですか。最後もちょっとハゲが進行したら、もう手越ビューティーサロンで脱毛する。なんで脱毛？抜かないでよ。生やす方でしょ。じゃあまず最初、化粧のりよくするシート。化粧のりをよくするシート。シートやっぱそんなのあんの？化粧する前に下地とか塗ればいいんだけど、塗るのめんどくさい時はこのシートで顔拭いて、それで1個でこういうふうに拭いてもらって。
てそれで。マータソさんはそういうヘアメイクの学校も通った？何も。え、我流？我流。天才じゃないか。我流でやってんの？すげえな。え、だって去年まで下地か何か分かってなかった。マジで？じゃあ次コンシーラーで。なんか気になる場所やっぱ目の下のクマとか、クマとかそうですね。そうやっぱ気になるからこれつけて、はいはいはい、あとちょっとヒゲ生えてる。そうです、青ヒゲがちょっと。そうね。隠すこれで。はあ、気になるところ。もうおじさんですからね言っても。あ、同い年。あの同級生。中学校の同級生なんで。え、若い最近の33歳。うちの人で33じゃない。あれワードさんで24だっけ？25。はい、いやいやいや、ブッサーでは声だけもう40代。いやいや年に3回ぐらい突然声出んかな。その3回目の最後が今日あったいや俺は可愛くなると思えないんだよな。失礼な。これファンデーション。あ、ファンデーションね。そう、感じで。クッションファンデ。クッションファンデ。クッションファンデって何？クッションファンデ、なんかもう、なんだろう、普通のファンデーションって固形のものが多くって、はいはいはい、こう粉みたいな、あ、確かに確かに、あるんだけど、こっちだったらすっげえ塗りやすいし、うん、落ちん、こっちだったら。ファンデーションせんと、なんか目元だけでもいいけど、目元だけしたら浮くから。なるほどなるほど。ファンデーションのコツ、なんだろう、でもあんまり濃くつけすぎない。でもなんだろう、これクッションファンデだったら初心者の人めっちゃ簡単だから、うん、へー、メイク初心者の人は絶対クッションファンデの方がいいと思う。なるほどね。あ、いい感じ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 。おい痛いなと思ってたら、ワタソさん、わかんないから目つぶってると、痛いなと思って、おい、ちょっと、途中なんだから、綺麗になる途中なんだから、身も今綺麗になろうとして、全然わかんない。あれ、フェイスパウダーで、これで、なんかファンデーションだけだったら、やっぱちょっとムラとかあったりするから、うん、これ塗ったら、うん、なんだろう、すごいサラサラな肌みたいな。ああ、なるほど。めっちゃこれおすすめ。へえ、すごいね。これを女性は毎日やるんだもんな。すごいな。男ってな、うん、何もしないもんね基本ね。大体の芸能人の人とかってやっぱかっこいい状態で行くと思うんですよね、うん、ご飯とか飲みに、うん、俺わざわざ風呂入って落としてから行くから、ね、いつでも寝れるの。あ、そういうこと。はい、いや元がいいから、それは絶対に。まあ確かにな、否定はしませんけどね。はい、あ、これは、うん、ここローライト。それフェイスラインみたいな。フェイスラインとかやっぱここ気になってるって言っとったから、うん、ここに濃いめに影を入れたらちゃんと小顔に見えるかなって。へー、小顔に見えるんだ。そう、なんかうちとかだったらここ頬骨で撮るの気になるから、ここに塗って中ないことにする。何それ。そう、影ですよって。だからここのエラも影ですよってことにする。なるほどね。え、俺ね結構顔が丸く映ること多いんですよ、うん、俺どこに何したらいいと思います？こっから、うん、ここにこう三角に入れたらなんか面長に見える、シュッて見える感じ。へえ、やっぱ入れ方で全然違うかも。なるほどね。だってメイクさん、僕が YouTube でね、うん、やってもらってるメイクさんは、うん、本当そのメイク学校を卒業したって結構ほやほやのね、あ、でもまあ、ちょっと縁があってやってもらうことになっていて、うんうんうん、でまたそのちょっと音楽番組っぽいやつだったりとかプロモーションビデオっぽいやつだとまた結構ベテランのメイクさんが来たりとかするんですけど。はい、そうなんですよ。うち適当なこと言ってるかもしれないです、ごめんなさい。めっちゃ独学だから。いや、すげえ独学でそこまでのものができるのは。これでハイライト、鼻が気になるって言っとったから、これで鼻高く見せる。え、なんでそれで鼻が高く見えるの？え、なんか光がここに入ってるように見えるから、うん、やっぱ光がある場所って高く見えるから。なるほど。目立たせない場所は暗め、うん、目立たせたい場所は明るい色。なるほどね。面長の人はここシュッて入れたら長く見えるから、丸顔の人はもうこのまま上からスッて入れても大丈夫。へー。で、目の下も明るくしたいからこれに入れて。いや、でもね、女装はね、やるとハマるぜ。洋服とかのバリエーションもさ、うんうん、やっぱり男性に比べたら多いじゃないですか。オイランの時もやっぱり思ったけど、このやっぱ半年1年で、まあ、結構俺体鍛えて体大きくちょっとなったじゃないですか、うんうん、
女装に向かなくなっちゃったんだよ、ね、ああそっか、それだけがちょっとね、女装好きだったから。確かにね、ちょっと華奢になろうっていうあれは、だってパフォーマンス落ちちゃうじゃん歌とかの。すごいプロや、うん、たまにする女装のために華奢になるのおかしいでしょ。確かに。じゃあ次、これで、うん、あの鼻筋とか鼻が高くなりたい人とか、これで全然変わる。へー、今ねみんなマスクしてるじゃないですか、街中の人とか、うん、あのカフェの人とかご飯屋の人とか、うんうん、男からしたら大変よね。確かに。やっぱりその男って単純だから、それだけでちょっとテンション上がったりするわけですよ、うんうん、ちょっとご飯普通に食べに行ったら店員さんがちょっとタイプだったとか、うん、可愛かったとか、うん、今もうみんなマスクしてるからすごいみんな可愛く見えるのよ。わかる、みんなかっこいいもんだって。そう、そうだ、女性からもそうか。そう次、チーク、これで血色落とすかな。ちょっと正面から見てみる。あ、まあまあそうね、女性っぽくはなってる。この間が俺とコウキみたいな間柄がないこの顔の人が来てたら、もしかしたら可愛いっても今の時点で感じるのかもしれないけど、やっぱ全てを知ってる人のコウキに可愛いってやっぱ思うってやばいじゃん。そんなことないよ。まあでもやっぱ肌の艶やかさとか、うん、女性っぽさは出てきてる。ほら次、お、なんだそれは。なんかラーメンみたいな。ああ。ピカピカしたやつ。なんか最近の人はすごい目頭とかにラメ入れて、これ入れるだけで垢抜けメイクみたいな、へー、光るのが流行ってるから。へー、今日まだそんなすっぴんよね、今日ね。うん、なんで、え、手越くんの前に嫌われんようにしない。なんでよ。マートとのくせになんかかっこいい男の前だけになんか化粧するんだみたいな。思わないよ。いや、そんなことは。手越くんに会うって言ってすっぴんで来る勇気をちょっと褒めてほしい、世の中の時期。こっから結構もうアイメイクになってくるから、うん、結構変わってくるかもしれない。あ、こっから一気に、うん、うん、こう女性っぽさ、可愛さがグーンって増してくんだ。グーンって一番印象が強いから目で変わるから。なるほどなるほど、確かに確かに確かに。俺こっから見ないようにしようかな、うん、お、ゼロ100でドーンって変わった方が、あー確かに、俺もびっくりすると思うんで、うんうんうん、じゃ俺ここで一回出るか。2人で、あの手越しゆうチャンネルなのに俺は不在。離れません。大丈夫、あとは任せた。アイシャドウ、お、アイシャドウ。なんかアイシャドウは薄い色から入れがちだけど、濃い色から入れた方が綺麗にグラデーションができるから、絶対濃い色から入れた方がいい。へえ、うわ超気になんな。振り返りてえわ。二重だからこれ二重にしたら、え、二重できるんですか。え、できる。どういうこと、あの目の上に線を入れるの。あの目の上に線入れて、あの糊でくっつける感じ。なるほどね、それを整形にしたやつが埋没法だよね。あ、そうそうそう、周りその美容クリニックの先生多いから大体わかるって。やっとんかと思って。やってないわ。でもまた色違いのアイシャドウ、これのピンクでちょっと血色よく見せるために。はい、またアイシャドウ濃いめの。アイライナー、お、もうでもだいぶ変わってくる。マジか。垂れ目がいいですか。え、かわいい方で。あ、かわいい方で。うるせえな。ビューラーでちょっとまつげを上げるやつ、上げて、クイッて。怖い。目当てて。アイプチ、アイプチ、アイプチってどうやってやってんだろう、見て。いろんな二重のやり方あるけど、これだったら誰でもやっぱどんなまぶたの人でも二重になるから。びっくり目。ゆっくりすぎ、ちょっと待って。あ、でも全然目やっぱでかくなっとる。もう、うん、違う右左で。
か。ショックだな。涙袋の涙袋。グリッターこれちょっとキラキラさせて。できますね。はい。平行眉毛です。結構いってますね。痛い。なりますか。どうすか、やってみて。やってみて、うん、ちょっと途中やばいかなって思ったけど、へえ、自信はある。なるほどなるほど、うん、うわ、じゃあちょっと緊張すんの。俺が緊張するわ。俺普段何万人の前立っても全く緊張しないけど、その時より今のが若干緊張するわ。じゃあ俺の中1からの同級生マネージャー浩喜、お願いします。ゆうや。はーい。あーでも可愛くなってるわ。あ、なってるなってる。なってなってるなってるなってる。Have this feeling, haven't felt for so long. Took a hold of me and won't let go. I've been sleeping, caught me off my guard. 今夜空いてる？ゆうや。すごいね、あれをここまで持ってくんだ。あれてあれてちゃんと二重になっとる。ああ、ああ、でつけまつげをつけて、うん、その誰がやんだよ、そんな。マートさんにこれ、それやってないよ、つけて。いや、おかしいでしょ。これなんやこれ。おお、こういう女性いますね。いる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 。ウィッグも綺麗、なんかもっと山下達郎さんみたいな感じ。いやいや、なるほどね。すごい、うん、いやでもすごいわ。嬉しい。やっぱすごいすごいすごい。服が、まあ、うん、突然だったから、ね、まあ当たり前だけど今日仕事の服のままじゃん、うん、マネージャー業のままだけど、これまたね、服が変わると一気に変わるから。で、うち、あともう一個あって、うちの名言で加工するまでが化粧っていうのがあって。なるほど。そう、ちゃんとカメラアプリ通してとこう写真撮ったらもっと可愛くなれるかな。そっか、じゃあちょっと写真を撮りたいですね。なんか撮ろう撮ろう撮ろう。いきます、はい、チーズ。やばい。あ、かわいいわ。かわいいかわいいかわいい。こういうインスタグラマーいるわ。いるいるいる。でもこういう見た目の子ってたまに闇気入る子だよ。たまにめっちゃやむ。でもよかったってちょっと思ったら、途中ほんまにどうなるかと思った。だって多分これ見てる人は、だってその俺のこのなんか影の足し方とか、ここはこうした方がいいっていうのだけでも、多分女性はもうすぐ使えるよ。うん、うん、すぐ使ってほしい。うん、うん、すぐ使える。それムカつくんだよな。そのポーズ何なんだよ、そのポーズ。二度とやんないでほしい、そのポーズ。というわけで、このね、今日のこのメイク動画良かったなと思う人はチャンネル登録、そして高評価もぜひ皆さんお願いします。というわけで今日は以上になります。マートさんとのコラボ動画でした。ありがとうございました。テイクバイバーイ。それムカつくんだよ、だから。二度とすな、ゆうた。